わいい。本当だ。これどうやって使うんですかね。このワンちゃん蜜ろ革製品を保護する。ああ。これにしようかなって決まりかけたんですけど、煙突とか含めてもろもろ足したら10万ぐらいですよって言われて、じゃあやっぱりこれですかね。試食も。釜の蓋。可愛いねこれ。これもストーブなんだ。そうだね。と思うので、はい。こちらでも定員は把握しておりますので、167とか8とか書いていただければ、グラム売りを計算できますので、はい。また袋お買い上げなので袋とも書いていただけると、今回私やりますね、167円のやって書いて。袋ですね。でこちらの袋は店内に持ち込むの大変なので、その辺のベンチとかカートの上に置いちゃって大丈夫です。この紙掛けを会計の際に持って行っていただくと。持つよ片っぽ。